お聞きになったことがあるでしょうか。古くからある切り絵というのはありますよね。これを色鮮やかに繊細にしたものなんですけれども、この切り画という手法で表現を続けるのが風祭隆二さんです。東京杉並のアトリエにお邪魔しました。風祭さんの切り画です。繊細な黒い線はすべて刀で一つ一つ切り抜かれたものです。鮮やかな色は色紙を使っています。風祭隆二さんです。切り画を始めて28年になります。出来上がりをイメージしながら下絵を作ります。下絵を描きながらどう切っていくか頭の中で細部まで計算します。そして下絵を黒紙の上に置いて2枚一緒に切っていきます。切り画の黒い線はすべて1枚の黒紙から切り出したものです。ペンで描くように自由に切っていきます。切り画っていう名を自分で名称を作りましてね、で俺だけのオリジナルのものを今から始まるんだっていう、だからまだわからないけど、その今までのそのジャンルの中にね、少なくてもこう入り込めるような、形の作品作りっていうのを目指してやっているんですけれどね、まあ大体これで墨切りは終わったわけですね。でこういう状態になる。それでこの下から色を入れていくわけですね。しかしこの細かさ、でもこんな薄い紙ですよ、ほら触るのが怖いみたいですね。いやいや、そんなことないですよ。いや、見ると見事に全部が一枚につながってるんですね。墨切りと言われる黒い輪郭に豊かな表情を与えるのが色紙です。桜の花のおしべの色まで一つ一つ丁寧に入れていきます。風祭さんは描いているものの何を美しいと感じるのか、心の中のイメージを表現するために多い時は一つの作品で200種類の色紙を使うといいます。何が一体魅力なんだった時に、やはり自分自身の気持ちというかな、自分自身の感性というものはここに表現できるという、例えば言葉でもっておはよう、綺麗だねっていうことじゃなくて、その絵を見てもらうと、なんか自分自身がそこへ素直に表せるという表現方法だから、自分の顔を一生懸命こうお化粧しなくても絵を見てくれれば、あ、風祭の作品っていう、そこですね。風祭さんは13年前から仏画を描き始めました。四国88カ所で出会った男性に、亡くなった妻のために仏画を作ってほしいと頼まれたのがきっかけでした。さまざまな人の思いを込めて刻んでいくうちに、風祭さんは切り画こそ人の心を形にできるのではと思い始めたのです。絵描きさんが描いたものはあくまでも絵でしか過ぎないと。だけどお前は違うんだって言われた。お前は切り画師というね、その仏師と同じなんだって言われた時に、自分でね、感激しましてね。それでやっぱりその自分の絵に対して開眼供養って魂を入れてくれたんです。それから、あ、こんなに絵なんていうのかな、みんなが手を合わせてくれるものだとしたらね、僕は僕なりのやっぱり俺の人生の中で培ってきたエネルギーっていうのは、もしそういう仏像というね、そういう物体というか絵に表した時に、やはり皆さんなりに何か感じてくれるものがあるんじゃないか。
人々の心の拠り所を描いていきたい。風祭りさんは今浅草の観音様として親しまれている浅草寺の切り画に取り組んでいます。一つの主体を作るために何度も足を運びます。建物の細かい作りから瓦の数まで正確にスケッチしていきます。事実に忠実に、それでいて斬新に、風祭りさんの熱意はお寺をよく知る人からも新鮮に受け止められています。大胆な構図でね、そしてまた、中が緻密な絵をですねお描き願って、先生の絵をご覧いただければ分かりますが、切り口が違うんですよ。アングルが私たちの考える写真で撮るアングルとは全然違うアングルが出来上がる。そういう意味でもとってもね、楽しくてまた期待してしまう部分がございます。自分の感動を形にしたいという風祭りさん、描きたい風景は心の中にあふれています。時間の流れとともに結局もういっぺんここに持って出来上がったものっていうのはもう本当に自分のなんか歩いてきたそれこそ足跡を絵で表すっていう感じなので、もう一つ一つ本当にがっちりと足跡をつけるつもりで描いたものですから、僕が描いた絵の場所にね、なんか足を運んでいただけるような、なんかみんながこうウキウキするような作品を作りたいですね。はい、風祭りさんはとにかく自分がいいなと感動したものを表現していきたいということで、これから富士山やまた滝といった日本を感じられるような風景を描いていきたいとおっしゃっていました。東京イマジンでした。さて、この1都6県の番組宛にお便りをいただきました。千葉県の茂原市にお住まいの坂本美恵子さんという方からなんですが、ご紹介